瀬戸屋チャンネルです。本日は、茨城県神栖市にあります。こちら豚骨って書いてあるね。ラーメン純喜。いやでもほら味噌ラーメンがこう有名だからね。純喜行きましょう。奥でいいじゃん。うん、そう、じゃあここでいいか。チェーン店じゃないけど。チェーン店だよ。ただ店舗があるだけやねん。何々店、何々店みたいな。うん、ただの大盛り無料だって。いい無料って珍しくない？ねえ。久しぶりに来たな。あ、もうシンプルだ。醤油豚骨ごまだって。え、美味しそう。ね。ごま好きだから。ね。来たことあるよ。やっぱ味噌が有名なんだよ。あ、そう、味噌ラーメン。いただきます。ちょっとおつゆを飲む。買えなかったら俺にあげるよ。あ、うまい。うまい。ほんと？じゃあよかった。あっさりきてる？うん。麺は中太？うん、だね。下にもやしが隠れてる。うん、そんなことない。そんなことないの。普通の量だった。うん、そう、これはね、多分なんかさ、うん、昔のイメージだと、もっともやしがてんこ盛りどってあったイメージもあったんだけど、はい、うん、おいしい。失礼いたします。おいしい。どうぞ。ん？いいよ。え？飲んでください。いい。うん。なんかすごそうじゃない？なんかごまって感じ。ごまって感じ。ごま。ごまって感じ。ごまの味がめっちゃする。ごまの味しかしない。嘘。ない。マジ？うまい。うまい？ごま好きだからね。ああ、そっか。ごま好きはたまんないかも、これ。もりもりのごまだね。
ごまの味しかしなくない。あ、でも豚骨がうまいよ。ここの、ここの豚骨は俺初めて、豚骨醤油初めて飲んだけど美味しい。ごまに しなければよかった。普通に豚骨醤油うまい。うん、ごまも美味しい。あんたごま好きだから絶対的に。でもすごい美味しい、うん、なんかこれも美味しい。ん、味噌も美味しい。飲んでみ。味噌も美味しい。飲みたい。でかいね。でかいね。ごめん、立てた。ごめん。でもチャーシュー。チャーシュー行く。うん。美味しい。この野菜がいいよ、野菜が。醤油がおすすめ。